元気ですか、元気があれば何でもできる実況アナウンサーの鍵野孝彦です。今回は本気の打ち込み、本気のつかみです。ということでね、今回はですね、タブドーに舐められるなということでね、本気のつかみ、本気の打ち込みということで、お伝えをさせていただきたいと思います。合気道ってのはどうしても誤解されちゃうんですよね。どうしてもね、タブドーに舐められてしまう。これは私がですね、若い頃からそうだったんですよ。実はこんな私でも最初は合気道を懐疑的な目で見てました。懐疑的な目でね、疑ってたんですよ。と思ったんですね。でそれはね、なぜかというところからちょっとね、お話をしていきたいと思ってます。まずね、私が初めて合気道を見たのは高校生の時ですよね。今のようにネットなんてありませんから、 SNS 当然ありませんから、目にすると映像、ビデオかテレビなんですよ。でビデオかテレビがちょっと忘れちゃったんですけれども、最初のね、そのファーストインパクトね、これがね非常に悪かったんです。で何が悪かったってかというと、打ち込みですよ。打ち込みね、正面打ち込み、これだったんです。ポンって来てたんですよ。それを見た瞬間に、今の時代にね、あんな打ち込みしてくる方がどこにおんねんと思ったんですよ。ありえねえと思ったんですよ。あんなのね、ボクサーだったら一発でやられちゃうよとか、空手だったら一発でね、顔面に突き食らってやられちゃうよと思ったんですよ。で、リアリティがなかったんですよ。その打ち込みにね、全くリアリティがなかったんです。私は今でも正面打ち込みって好きじゃないんですよ。岩場の場合は腹から出してガッて出していくんです。あいつの顔面にね、ガッと、こういった正面打ちなんですけども、正面打ち込みって実際ありますよね。あるんだけども、あれがどうしてもね、違和感がある。でタブドーの方もみんなそうだった。空手やってるやつ、柔道やってるやつもみんな言ってたんですよ。私の周りのやつね、あんな打ち込みありえねえだろって言って、あんなの一発で乗せるよって言われたんですよ。だって私もそう思ったんですよ。あれはねえよなと思って、で始めてみたら、岩間ではああいった正面打ち込みではなくてね、腹から出してたんですよ。で私の直の師範の上の師範も岩間の流れを組んでますから、やはり正面打ち込み、こういった形でやってました。でもこういった打ち込みはあんまりやんなかったんですよね。ですから私もなんかある意味ほっとしたところはあったんですよ。じゃあなぜかっていうと、リアリティがないからですよ。リアリティがないから。合気道の場合はつかみ技が多いですよね。手をつかむ、肘をつかむ、肩をつかむ、胸をつかむ、胸取りとか肩取りとか言いますけれどもね、つかむ行為が多いんですが、そこにもやはりね、リアリティがなきゃダメなんですよ。つかみ方もありますんで、これもご紹介します。で、リアリティがなかったから私は懐疑的な目でまず見たわけですね。ですからね、タブドーの方が、おう、合気道のね、その死闘の打ち込みも、これはすごいぞと、言わしめなきゃならないと思うんですよ。それを、やはり、ただ単にポーンと打ってきたり、ポーンと打ってきたりすると、あんなもん使い物にならないと。当時素人も私でも思ったんですから。ね、もちろんその専門的にやってる人から見るとですね、全くダメだというふうになってしまうと思うんですよね。で、あくまでも、合気道は、の技は、剣術、杖術から来てるんですよ。武器技から来てるんですよ。だから、剣、杖、体術、理合の一致っていうんですよ。これを大先生目指したんですね。岩間に来て27年間ですよ。これを目指したわけですよ。で、完成したんですね。合気道として完成させたわけですよ。だから、理合は必ず剣にのっとっていかなきゃならないんです。自分の人が剣になる。つまり、一網打尽ですよ。一網打尽でバーンと一発で乗すような迫力のある、やはり打ち込みをしていかなきゃならないってことです。剣の滑りはね、腰のひねりが必ず入りますよ。半身の腰になるわけですよ。その状態で、やはり正面打ち込みとしてもですね、打っていかなきゃならない。そうすると、こんな打ち込みありえないんです。必ず腰をひねる。クッと。バーンと。ね。ひねる一撃で、あ、これは受けたらまずいだと思わせるような、やはり打ち込めてないとダメだと思います。横面は相手の横面打ちますよね。ね、画面だからこっち側か打つわけでカバーンと、ね、これでね、もう一発で KO するぐらいの迫力のあるですね、やはり打ち込みをやっていかないと、やはり意味がないと思うし、タブドーに舐められてしまうと思います。空手にもありますよ。人打ちってのはあるんですよ。
でもその人打ちと比べても双璧をなす、いやそれ以上のものをね出していかないと他武道の方は納得しません。あんなもん使い物にならんと言われてしまうわけですよ。ですからしっかりと腰をひねって打つ。岩間はよくやってましたよね、あの横面打ちの鍛錬、先般も、追肘師範にちょっとやってもらいましたけれども、あの鍛錬やってたんですよ昔はね。ここをねもうね晴らすぐらいやってましたの。ガチーンと受け止める、そしてこちら打っていく、相手も打ってきますからしっかりと受け止める、もう腫れるんですよ。そこまでやっていった、まあ、それがね一つ稽古じゃないかなというふうに思います。ただ単に打ち込んでいきゃいいってもんじゃないです。そこにリアリティがなきゃいけないし、一発でのすぐらいのその気持ちで打ち込んでいかなきゃならないというふうに思ってます。必ず剣から来るんです、剣から来るんです。ですから必ず横面においてもその剣をイメージして一発でね一網打尽にするんだというぐらいの気迫を持って打ち込んで稽古をしていかないと、ただの運動になってしまいます。そして王先生の武道ないし武道練習に書かれていた一節を皆さんにご紹介します。横面にはこう書いてあるの、手刀を持って敵の横面もしくは敵を斜めに肩口より切り下ろす気持ちで打てと、こう書いてるんですよ。こう書いてるんです。ですから敵をですよ斜めに切り下ろす気持ち、要するにね相手の足も切るような気持ちで打ち込んでいけと。剣においてはね相手の横面、ね、もしくは肩口でしょ、肩口から相手の足を狙って切る、この角度なんですよ。この角度で打っていけってことです。打っていけ、肩口もしくは、ね、横面もしくは肩口からこう相手の逆の足に向かって切り込むような気持ちで打っていけ、ね、打っていけなんですよ。こういった気持ちでやっていかなきゃダメだというふうに、書かれてました。さらにはね発想の構えから打ち込むというふうにも書いてあるんですよ、ね、これですね、ね剣を発想に振りかぶり肩より斜めに切り下ろすか、または足を切るつもりで切りつけると思いながらなさねばならぬという、こういった一節があるんですね。発想にかぶって肩口に向かって切って振るとき、または大上段に振りかぶって切りかかってくるときには肩そのものの精神で敵の剣を誘い右足同時に進めて敵の打ち倒すか左足を引いて倒すと、まあ、こういった一節があるんです。ですから、まあ発想の構えですね、追肘師範がやってくれましたね、上で発想の構え、発想の構えから、ね、打ち込む、これ突きですよね。で発想の構え打ち込む、もしくは後方であると突く打つ発想返し、こういったものがありますよね。この発想の構えというのは横面の原点になっているらしいですね。ですからしっかりと打ち込んでいくということです。これをやっていかないとただの運動になってしまうんで、王先生もそういう気持ちでやれというのが書かれてました。さらにですよ、今度つかみ技です。肩をつかむ、胸をつかむ、ね、いろいろありますけれども、これも剣から来てます。剣から来てる、ただつかめばいいってもんじゃないんですね。これ掴んだら相手が動けなくなるような掴み方をせえということです。発想に構える、もしくはね斜めりってことはこういった状況でしょ、こういった状況で掴めってことなんですよ。これでも動かなくしちゃう、動かなくする、そういった掴み方をしないとダメですよということなんですね。ただ単にはいどうぞじゃないんですよ。で掴む方は掴む方として、ね、しっかりとはみ残して掴みに行って、発想の構えから掴みに行って、ね、この状態で動けなくなってしまうというぐらいの掴み方をしないとダメですよと。これがあればね、他武道の人もああなるほどねとなるわけですよね。剣から来てますよと、そして掴む時もしっかりとそのリアにのっとって掴みに行く。全部リアって剣、上、体術、リアから全部一緒なんですよ。別々にしちゃダメなんです。掴みにおいても打ち込みにおいても。例えばですね、今度胸取りです。胸取りっていうのはね、あの西岸の構えから来てるんですって。剣を西岸の構えたら剣先が相手の目に当たるんですよ。西岸の構え、西岸の構えから一歩出して突く、これはあの素振りにおいては剣の素振りの6ですね、6の素振りで打って突く、この気持ちで西岸の構えから突いていく、この気持ちで胸取りしてって言うんですよ。胸を取りに行けと、こういう気持ちでね、うん、だこの西岸の構えから突いていく気持ちで取りに行けと、胸取りを、で相手を動けなくしてしまえということなんですね。ですから合気道の突きっていうのはおそらくその観点から考えるとこういう突きになるんじゃないかと思うんですね。空手はね、空手とかはこうでしょ、こういきますけど、合気道の場合は
県から来てますから、やはり西岸の構えから着くということで考えると、やはりこういった隙になるんじゃないかなというふうに思いますよね。全部リンクしてなきゃダメなんですよ。全て対立で迷ったら県上に戻れ、県上で迷ったら対立に戻れって口伝があるんですよ。全てリンクしてるんです。全て利害は同じなんですよ。掴むにおいても打ち込みにおいても全部利害は一緒。これをね、やはりやっていかないと多武道に舐められてしまうと思います。で、そのね、武道にも書いてますけども、なかなかその肩を掴む、戦闘中にですね、戦ってる最中に肩を掴む、胸を掴むって方は非常に難しいということでね、書いてまして、であるんであればこうこうこうですよっていうのは、先ほどの利害に乗っ取って掴みに行くと、もう掴んだ瞬間に、例えばね、左肩を掴んだらね、殴って言ったりするじゃないですか。その時の掴み方もあると、ね、相手が動けない状態にしないと、ただ掴みに行くってのは非常に難しいよということなんですね。何でもやはり利害っていうのがあるんで、その利害に乗っ取って掴む、打ち込む、これをやっていかないといけないということになってくるわけですね。ですから多武道が見ても、お、さすが、なるほどねというふうにね、いや、納得してもらう、こういったね、レベルアップというのは私は必要じゃなかろうかなというふうに思います。で、たかが打ち込み、されど打ち込み、たかがつかみ、されどつかみなんですよ。ですからね、こういったところからやはりもう一度ね、稽古をし直すということも必要じゃないかなというふうに思います。私もですよ、そう言いながら私も、あ、やってなかったな、やってなかったなとか、あ、ここはまだまだ、欠如していたなということもね、私も感じてるわけですよ。ですからそれをまた修正しながらですね、レベルアップをしていくと、また違った観点で合気道というのがね、見えてくるんじゃないかなというふうに思います。今回は本気の打ち込み、本気のつかみ、こういったタイトルでご案内をさせていただきました。このあたりでご無礼を。元気ですか？元気があれば何でもできる、元気があれば発信もできます。実況アナウンサー柿野隆彦です。よろしくお願いいたします。バカさー